秘書広報課の辻です。広報以外や市ホームページで掲載する広告を募集しています。市では新たな財源確保と地域経済の活性化を目的に広報誌や市ホームページを広告媒体として提供しています。広告事業から得られた収入は市の財源として市民サービスの向上などに役立てます。広報以外は市が発行する広報誌で全ページカラー刷り、発行部数およそ3万4000部の月刊誌です。毎号市内の括弧配布に加え公共施設や商業施設などにも設置しています。また市ホームページで閲覧できるほか、アプリをインストールすればスマホやタブレット端末でも読むことができます。いつでもどこでも読んでいただけますので、市外の人にも PR することができます。広告を掲載する場所は街角通信コーナーの下段で最大8枠まで掲載します。1枠のサイズは縦5センチ、横9センチで、1回にまとめて2枠分のスペースを使って大きくすることもできます。掲載期間は広報誌1号を単位とし、12号を超えない範囲で複数号に連続で掲載もできます。広告の掲載料金は1枠1号につき税込み2万円で、2枠の場合は1号につき4万円となります。広告掲載を希望する場合は発行日の2ヶ月前までにお申し込みください。新規でお申し込みの場合、審査に時間を要しますので、掲載号については早めにご相談ください。次に市の公式ホームページに掲載するバナー広告をご紹介します。バナー広告とはインターネット上にリンク付きの画像を表示し、閲覧者が画像をクリックすることで広告主のウェブサイトへ誘導するものです。広告を掲載する場所は市ホームページのトップページ下段で最大10枠まで掲載します。市ホームページの広告を掲載しているトップページへは月間およそ3万8000件のアクセスがあります。広告画像の大きさは縦85ピクセル、横180ピクセルです。掲載期間は1ヶ月を単位とし、12ヶ月を超えない範囲で連続して掲載することができます。広告掲載料金は1ヶ月税込み1万5000円です。広告掲載を希望する場合は、ホームページ掲載開始日の2ヶ月前までにお申し込みください。多くの人が見る広報誌や市公式ホームページに広告を掲載することで、会社、お店、商品の周知や宣伝効果が期待できます。ぜひ広告枠をご活用ください。広告の掲載基準や原稿作成の注意点、申し込み方法など、詳しくは市ホームページをご覧いただくか、秘書広報課までお問い合わせください。お問い合わせは秘書広報課電話 22-9636、 ファックス 22-9700 までお寄せください。以上、秘書広報課からのお知らせでした。